こんばんは。今日は創造営2021の人狼ゲームについて話していくんですけれども、その前に皆さんにコメントでいろいろ教えてもらったこともね、話してみます。まず、この大きい会社にいるジャー・ユエンくんですね。この子はその大きい会社が主催する明日の子っていう番組のオーディションで発掘されて契約に至ったみたいですね。で、プロデューサー側のシュウさんもその明日の子っていう第1弾で発掘されてね、契約して、で、2019年の創造営に出演されてデビューを果たしたってことですね。で、その大きい会社の読み方ちょっとわかんないけど、わじじわって言うんですか、そこは創造営2021のスポンサーにもなってるってことなので、周さんの前例もあるし、その大きい会社のこのね、バイオリンの子も含めかなり高い線で合格するんじゃないかななんて思うよね。でも今逆にその大きい会社の子たちに投票を入れない運動が中国で起こってるとかね、それはそれで違うかなと思うよね。その前回に勝ち取ったのもやっぱ実力なんだしね。そのコメントでね、他にもいろいろ教えていただきまして、周さんの昔の映像とかもね、見させていただきました。やっぱかっこよかったね。で、あとは中国のオーディションも今すごい溢れてて、中国も、トレーナー軍が厳しいスタイルっていうのも多かったけど、そういったのもやり尽くして、今回は割と和やかなね、ハッピーなムードでやってるっていうことですね。私ほんとね、中国のこととか全然よくわかんないけど、皆さんね、コメントとかで教えていただいて本当にありがたく思っております。引き続きよろしくお願いいたします。で、本題の人狼ゲーム見ていきますが、私の推しのね、サンタくんとかも出てるし、あとこの子、ウェイ・ズー・ユエくん、この子もオーディションなんか出てたって言ってたもんね。で、あとはハルマくんとかね。で、この大きい会社の子とハルマくんはなんか仲良しだったね。あとはリュウ・ユイくんとシュエ・バーイくんも出てるし、もう見なきゃって感じで見ましたけどね。ルールはよくわかんなかったけど、狼の人が3人ぐらいいたんかな。それを内緒にしてみんな行動していって、結局狼は誰かっていうのを当ててましたね。で、この赤の着物のディン・ハオくんか、この子は狼だってことだね。サンタくんはさ、中国語勉強してるとはいえ、やっぱりそんな早く話されると聞き取れにくいしね。私なんかこの文字があってもよくわかんなかったからちんぷんかんぷんだったんじゃないかなと思うよね。で、このディン・ハオくんは狼がバレないように頑張ってたけど、みんな怪しんでてね。で、この矢を投げてバケツみたいなに入ったらヒントが得られるからわざと入らないようにとかしてたけど、このジャー・ユエンくんが勝手に無理やり入れたりしてたね。で、エイショウくんはね、なんか肩車されて入れたりしてたけど、ここはなんでそうなってるかとかはもうわかんなかったです。で、こっから5人が選ばれて、なんかメガネみたいなのをかけて、ボールを蹴ってパネルを当てていくみたいな感じで、その当たったやつで4文字熟語を作っていってましたよね。で、この辺の行動からなのか、デイビッドくんが疑われてたね。内容よりもね、ハルマくん見たり、シュエバーイくん見たり、ユウユイくん見たりさ、なんかもう目が癒されるって感じで、1回目に出てるってことはさ、割と番組的からも押されてるんかなとかね、勝手に思ってたけどね、やっぱり。で、2回目のなんかハリーポッターのやつもね、見なきゃとか思いながらね、まだ見れてないんですけどね。で、こっからもね、ちょっと何が起きたかはよくわかんなかったけど、みんな席に着く感じになってましたね。で、討論会みたいな形で、この人が狼だと思うみたいなね、理由をみんな伝えてましたけれども、この子はロン・ヤオくんだね。なんかすごい語ること、じっくり聞いてること、なんか結構分かれてたけど、で、このウェイ・ズー・ユベくんもね、しっかり記録とかして可愛いなと思ってね。あとはね、出だしから最後まで、このハルマくんは頭切れる感じなんだなって分かったね。なんかなぜこう思うかっていうのをしっかりね、なんか理論立てて話してたし、で、逆にシュエバーイくんはちょっとポカンとした感じが多かったかな。で、大きい会社のジャー・ユエンくんって子は結構面白キャラなんだね、この子ね。さっきの明日のこのオーディションの時もいじられキャラで人気になったそうですね。で、エイショウくんもね、結構しっかり喋ってたイメージだな。サンタくんはね、日本語でね、話してくれてましたけどもね。デイビッドさんが疑われてるけど、あとはリュウ・ユイくんがすっごい冷静で穏やかに物事を話す感じがね、またこりゃ素敵やなと思いましたよね。ちょっとこの画像のセレクトかもしれないけど、デイビッドくんが永遠に責められておりますね。で、あとはズ・ユエくんがディーン・ハオくんの行動がやっぱ怪しかったみたいなのをしっかり
かり言ってね、やっぱ出だしにこうやってさピックアップされた子たちは有利だよね。今その大島日記だっけ、そんなんでいっぱい出てるけどね、やっぱ最初の頃ってみんな気合い入れてみるもんね。ハリーポッターのやつも無言くんとかさ、もちろんタピオカくんとかね、すごい気になる人いっぱい出てるからね。でここでみんな投票が始まったのかな。でみんなの予想通りで、デイビッドくんが狼だったっていうことですよね、これね。だからデイビッドくんはあんまり嘘がつけないタイプってことだよな。でこのズー・ユエくんっていうのは占い師だったのね。だけどこれアウトになったってことかしら。ちょっとみんなに疑われちゃったってことよね。でも私もシュエバーイくんと、サンタくんとかと同じ気持ちでしたね、ずっとね。このストーリー性がね、もしわかる方いたらまたコメントで教えてくれたら嬉しいです。で次はハルマくんとディーン・ハオくんが疑われたってことね。でハルマくんは、自分じゃなくてこのディーン・ハオくんが狼だよってみんなに説得してるってことかな。で逆にディーン・ハオくんはハルマくんと大きい会社の子が狼だと思うっていうことでね、ハルマくんはすごいなんか説得力本当あった気がしたな。でも本当のところはこのロン・ヤオくんとディーン・ハオくんが狼でしたってことで、エイ・ショウくんは魔女ってことでね。でハルマくんは狩り人だから狼ではなかったけど疑われてたってことね。でここでそのディーン・ハオくんが退場になるわかんだけど、リュウ・ユイくんもなってたからちょっとやっぱり意味が分かってなかったね、私ね。ほんで話し合いの終盤もほとんどハルマくんがまとめてたね。で他のみんなはあんまり言葉を発してなかったからしっかりしてよみたいなこと言ってたかな。でハルマくんはロン・ヤオくんが怪しいってことでみんなを説得して、このロン・ヤオくんがアウトになったって感じだよね。いや難しいね。ちょっとごめんなさいね、本当に理解できてなくてね。でこっからまた外に出て、でこの2、4、6、7人ですね。なんか自分の探すべきアイテムを走り回って早く見つけた2人が優勝っていう形でしたね。でみんなおのおの探し出すんだけど、なんか引っ掛けみたいな形でレーズンが入ってるやつとかもあったのね。でハルマくんは食べちゃおうとかやってたら、この大きい会社のジャー・ユエイくんがね奪いに来ましたね、ハルマくんの袋を。私的にはこの人狼ゲームではこのハルマくんとジャー・ユエイくんのねやりとりが一番楽しかったかなと思いますね。ほんでズー・ユエイくんはちょっとマイペースくんっぽくてね、あと木の上にね袋があったんだけど見つけられなかったりとかしてね。でサンタくんは、自分が取ったアイテムが必要じゃないやつだったから交換しないみたいな提案してましたよね。でもズー・ユエくんには必要ないアイテムだったからそれは断念して、でもその時ズー・ユエくんが見つけられなかったアイテムをねしっかり探し出してましたね、サンタくんね。であとリュウ・ユイくんもあんまり探すの上手じゃなかったね。リュウ・ユイくんが見逃したやつをシュエバーイくんはねまたしっかり見つけてゲットしてましたね。だから得意不得意あるね、こういう見つけるやつね。でもうみんな探し抜いて、もうあとは他の人のを奪うしかないってことになりましたね。だからこっからねみんな奪い合いになって面白かったですけどね。カメラマンの人も大変だってよ、みんな走りまくるからねついていくの必死ですよね。ほんでまずねこのハルマくんと大きい会社の子ね戦ってたら、ズー・ユエくんがね見に来ましたよね。そうしたらもうサンタくんも一緒に奪い合っててね、3人で戦い合ってて、そうしたらねズー・ユエくんがなぜかまた狙われる羽目になって奪われてましたね。僕の縄が緩すぎだとか言って落ち込んでたね。でそんなこんなしてたらエンショウくんもねこのズー・ユエくんを狙ってたね。でなぜかねここでズー・ユイくんをシュエバーイくんとリュウ・ユイくんがね守るスタンスになってましたけれどもね。だけどもね大きい会社の子はねすかさず取ろうとしてシュエバーイくんとリュウ・ユイくんは戦ってました。ほんでハルマくんと大きい会社の子は奪い合ってたけど最後には仲間になってましたね。ほんでエンショウくんもねずっと狙ってて、このズー・ユエくんのやつで結局ねこのズー・ユエくんは奪われてゼロになっちゃったんだよね。だからこの子はちょっと癒し系っていうかね、そういう部分もあるんだなって分かりましたね。でここでね一旦集計をしましょうかってことになってみんな集まってきまして、結局なんか決着がつかないから一番なんかじゃんけんとかして多く拾った人が勝ちだとかルールを勝手に決めてたんだけど、スタッフに修正されながらも結果サンタくんが1位だったんかな。で A 賞くんは最後までまたリュウ・ユイくんのを奪おうと頑張ったんだけど、逆にリュウ・ユイくんの方が勝って
2人目の優勝がリュウユイくんって形になってましたね。まあちょっとね、私はあんまり内容は本当わからなかったから、まあ聞いててもわかんなかったと思うんで申し訳なかったんですけど、まあ見てない方はね、さらっとどんな映像が流れてたのかなっていうことだけね、ご紹介できたらいいなと思って一応動画にしてみましたんでね。その次のハリーポッターのやつもちゃんと理解ができたら、まあ動画にしてみようかなと思いますね。できなかったらちょっと申し訳ないです。はい、今日はこんな感じで終わりたいと思います。ご視聴いただいた方ありがとうございました。ぜひともチャンネル登録もよろしくお願いいたします。またね、バイバイ。